あなたの就職活動をリクルーターがサポートいたします。これまでに出会えなかった非公開求人、スタートアップ、上場企業など幅広くご紹介いたします。詳しくは概要欄をご覧ください。内定チャンネル、はい、24卒就活生の早期内定者インタビューということで、本日はゲストに中村さんにお越しいただいてます。中村さん、よろしくお願いします。お願いします。はい、中村さん、早期内定ということで早くに内定されてるということなんですけれども、早期から就活始められてたんですか？そうですね、結構早かったですね。今日はそのあたりをね、聞いていければと思います。ではまず1つ目、お答えいただける範囲で結構なので、内定先や志望業界を教えてください。志望業界は IT 企業、内定先は某有名なメガベンチャー、内定いただきました。就活の開始時期はいつ頃でしょうか？今年の1月頃なので、ちょうど1年前ぐらいです。ズバリ中村さんが早期内定を獲得できた要因、勝因、何だと思いますか？誰よりも情報を早く取って、かつそこからすぐに自分で決断してすぐに行動していったことが一番大きな要因だったなというふうに思います。情報に関してなんですけど、具体的にどういう情報を摂取したらうまく勝ち組にグッと入り込めたと思いますか？ネットの情報とかだとやっぱりつかめないところが多いので、ね、やっぱりまずは先輩とか OB の方にすぐ話聞いたりとか、あるいはもう実際に働いてる方、実際働いてるエンジニアの方に聞いてみて、その方の就活状況というか、どういうふうに就活したのかっていうのをひたすらいろんな方に聞いて、それを自分の行動に生かしたっていうような感じです。ちなみにその OB だったり先輩っていうのはどのようにしてつながっていきましたか？結構いろんなパターンがあるんですけど、僕の場合だとプログラミングをやってる学生団体っていうのがあったりして、そこの知り合いから経由してつながったりとか、あるいはもともと自分がインターンしてたインターン先の先輩方というか社員の方とかからお話を聞いたりとかっていういろいろなパターンがありました。学生様がこうグッと何人も集まってるようなコミュニティに所属しておくっていうのは結構メリットかもしれないですね。ものすごく大きかったです。大きかったですね。面接や GD で特に意識されたことございますか？やっぱり今自分の魅力を伝えるっていうのは もちろん大前提にあるんですけど、そこの会社に自分がどれだけマッチしているのかっていうのを、自分の魅力を踏まえた上でしっかりと話していくっていうのをすごく重視していました。企業のここと自分のここマッチしてるよっていうのは何を根拠とか何を元にお伝えしていた形ですか？それは若干ここは抽象的な感じにはなってしまうんですけど、僕が内定いただいたところでは、例えばエンジニアとかだとすごい技術力を求められたりとかって結構多いと思うんですけど、新卒からそこまで求められてなくて、で一番大事にされてたのは、やっぱどれだけ自分がアグレッシブに、全然分かんなくてもどれだけ挑戦していけるかっていうのをすごく求められてたところで、そこが自分どれだけ持っているのか、過去の体験というか経験からどれだけ自分が挑戦できてたのか、でこれからどこまで挑戦できるのかっていうのをしっかりアピールしていました。業界研究や企業研究はどのように進められましたか？業界自体は自分が高校生とかの時からパソコンをずっと触ったりとか、何かをものづくりしたいっていうところが根底にあったので、業界自体はもうだいたい IT でエンジニアとしてちょっとやってみたいなところはずっと根底にありました。業界に関しては自分がいろいろ迷ってはいたんですけど、やっぱ新卒からもっといろいろ挑戦したいってなると、スタートアップでもいろいろ挑戦できるとは思うんですけど、より大きな規模、大きなサービスとかで挑戦できるところはないのかなっていうところと、かつ自分は 2B 向けというよりは 2C 向けで、実際自分が貢献したことが消費者に直に伝わるような、そういうので活躍というか、 2B だとやっぱりどうしてもいわゆる間接的というか、最終的に巡り巡って消費者の方というか、ユーザーの方に伝わるっていうのはあるんですけど、 2C だと具体例挙げちゃうんですけど、最近ワールドカップがあったと思うんですけど、特にABEMATV ってあったと思うんですけど、ああいうABEMATV とかだとすごく今回盛り上がったというか、こうすごいサービスとしてめっちゃ視聴回数多かったのに、すごく負荷かけられてたり、パフォーマンスをすごい保っていたとか、そういうところでやっぱ身近なところで貢献できているっていうのが肌に実感できるというか、そういうところでより 2C に向けて、かつ自分が大きいサービスで関わりたいっていうのがあったので、それでだいぶ企業は絞られていったかなっていうふうに。周りのご友人であったり、中村さんのように内定を保有されてる方って、実際周囲の近い距離の方々でいらっしゃったりされますか？そうです、エンジニア職ではあるんですけど、今内定をもらってるの10人ぐらい、先行進んでるっていうので、同じぐらい自分の周り割と多いかなっていう感じ。確かに多いですね。そこに決めてるか、まだ就活を続けるか置いといて、じゃあ内定10人ぐらいいらっしゃると。そうですね。その方々10人とか、中村さんとの共通点とかってどこら辺にあると思いますか？行動とか決断するのが異常に早いのがやっぱり
り、例えばここすごく受けてみたい企業なんだよねって話が出た時に、普通の人だといいねだけで終わっちゃうんですけど、その人ってその場で応募しちゃうんですよね。とかその場ですぐこう面談申し込んだりとかっていうところで決断するのがめちゃめちゃ早いなっていうのはすごく感じましたね。ちょっと失礼な話かもしれないですけど、中村さん自身の大学名と内定が決まった企業でいうと、多分内定者を周りに見た時に中村さんよりも学歴でいうと高い人の方が多いと思うんですよ。ほとんどがそうですよね。そうですよね、はい、ことは選ばずに言うと、中村さんはそんな学歴高いのに高学歴ばっかいるところに内定決まったわけじゃないですか。なぜ行けたのかっていうのが、情報を得られたからとか行動早かったからとかっておっしゃってるんですけど、それもなんだけど、それだけだと受かんないだろうなと思うんですよ。話聞いてると、高校の時からずっとパソコンいじってましたとか、実はそういうところが受かった要因なんじゃないかと。要は学歴に引けを取らないぐらい実際の技術面に関してマニアオタク並みにこう好きだとっていうところが成功のポイントだったんじゃないかなってうっすら思ったりするんですけど、どう思います？自分の中でもやっぱり表面上で見ると、もちろんそういう情報の取る速さとかはあったと思うんですけど、結局企業が見るときにやっぱ人材としてどれだけ価値があるのかっていうのはもちろん見られると思うので、自分自身そこの面で言うと、やっぱり2年ぐらい前からずっとやってたので、まあ学生エンジニアとしてはまあ2年ぐらい実務があったので、まあそこの経験はやっぱり大きかったのかなっていうふうに思います。そこの特徴とか強みを生かしてこう面接も突破していたような形ですかね。やっぱりそうですね。要は早く内定欲しいんだったら、大学1年生からプログラミングというかパソコンいじり始めろっていう話でもあるかなと思います。そうですね。それでもインターンとか業務委託でも何でもいいんで、とりあえずもう実務に飛び込んじゃうのがめちゃめちゃ成長する一個だと思いますね。心理だと思いますね、これ本当に。技術力を買われたというよりかは、好きだったら1年生の時からやるんですよ、エンジニアとかって。なので技術力を買われたっていうよりかは、好きなことがもう証明されてるんで、好きな人っていうのは今後も伸び続けるんで、それが根拠になりますよね。1年からやってましたっていうのが。好きじゃない人は直前に始めたりするんで、見せかけのものなんですけど好きだったりするともう高校大学からもう常にずっとやってますっていうのが実績として姿勢が証明されてるみたいな、そんなイメージかなと僕は勝手に思ってました。では本日はですね、24卒就活生の早期内定者インタビューということで、ゲストに中村さんにお越しいただきました。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。